こんばんは。なんか三脚が、言うこと聞かない。あら、バグってコメントが見えない。来た。こんばんは。ちょっと待って、ちょっと一瞬待ってよ。なんかスタンドが、三脚がなんか壊れたか。なんかすっごいゆるゆるになってるぞ。なぜだ。普段ゆるくなかったとこがゆるゆる。なんで？おかしいな。ちょっと待ってよ。めっちゃ曇った。なんか画質めっちゃ悪い。とかなんか画面汚い。あ、おったか。こんばんは。明けおめ。ん？違う？まだ違う？まだ違うか？三脚使ってなかったからやな。使ってんで。昨日も使ったし、一昨日も使ったし。配信してないけどね、やることやってますよ、ちゃんと。ツイッターつぶやけたかな。アプリ落ちしました。アプリ落ちした。ん？何これ、タワー？何これ、なんか浮いてるやつ。ちゃんこぼさん、よいお年を。レッドマンさん、ゆくって何これ。くゆ、ありがとうございます。なんかこのようわからんピンクのお椀みたいなのも、ありがとうございます。ちゃんこぼさん、今日大晦日ですね。なんかしましたか？私はちょっと水飲みたい。私はね、なぜかね、ドタバタして生きてます。水、今日はね、てか今日あげたどん兵衛、昨日撮ったんですよ。昨日の夜11時ぐらいに撮ったんだ。で朝まで編集して、寝て起きて、起きたらお昼1時でした。まあ朝まで編集してたからなんですけど。でなんか美容室に行きたくなって、美容室に行って、なんでかわかんないんですけど、ネイルもしに、またアプリ落ちしました。またアプリ落ちで、ネイル直して、足も変えてきました。色ピンク、濃いめピンクに変えた。なんかラメミラーネイルのピンクの
ピンクをマットにしたんですよ。可愛くして、いつもよく行く難波のうどん屋さんでそば食べて、顔見知りのおじいちゃん店員さんと来年もまた来るねって話して、また来てねって話されて帰宅して今にいた。あ、洗濯機、洗濯物やって干してっていう。大晦日なのにね、ちっともゆっくりしてない。ガキツカも紅白もなんか格闘技みたいなやつも何一つ見てない。なんなら今日一回もテレビつけてない。やばいよこれ、大晦日なのって感じ。何もしてない。まあ明日はね、劇場公演が、元旦の配信がありますので、ぜひご覧になっていただいて、シアも歌うからね。ぜひご覧ください。めっちゃアプリ落ちするんですけど、もう今違う iPhone に変えた。今携帯の問題かな、それとも Wi-Fi 問題かしら、それともアプリ問題かしら。めっちゃ落ちるわ、ダメですね。なんかガタガタ言うとるな。ショールームが重たいんかな、分からへん。堀さん痩せましたか、分からん。太ったんじゃない、知らん、知らんです。高崎さん、何このうどんみたいなやつ、ありがとうございます。ちょっとこの子の充電がないのかしら。ちょっと一瞬充電器取るね。カラオケ配信しようと思ってたのに、こんなにアプリ落ちされたらできないわね。絶対ダメじゃない、もしかして。よいしょ、この服かわいい緑。これはね、前にお仕事で台湾高雄に行った時に買いました。お店、台湾にあったお洋服屋さんで買いました。メンズものなんですよ。だから結構大きめサイズなんですけど、色が好きです。でも結構ね、着古してるか毛玉ができました。そう、毛玉ができちゃったんですけど、だいぶ大事に大事に着てます。なんかそのね、お店で仲良くなったね店員さんもこの服持ってるらしいお揃い、お揃いなんです。その店員さんは元気にしてるのか分かりませんけど、元気だといいですねカラオケ配信したいけど無理かな、やるだけやってみるか、やるだけやって、もし落ちたらやめましょう。普通におしゃべりしましょう。イヤホン取って、イヤホンで充電器これ取って、聞こえるかな。
歌おうかな。NMB の曲歌いたい。あ、いけそう。あ、何年かぶり顔を出した高校のグラウンドで、名前知らない後輩が夏の汗を流してる。伝統あるサッカー部が予選落ちしたと聞いて、いても立ってもいられず練習を覗きに来た。朝礼で居座ってる彼女を見つけて驚いた。大人っぽいワンピースを着たあの頃のマネージャー。あれはしがみついた青春、傷だらけの栄光。あんなに燃えた時代はもう二度とは来ないよ。振り返れば眩しい走り抜けたあの頃。大事なものは一つだ、全力でやりきろうぜ。明日のためにすごい、みんななんかいっぱいくれてありがとうございます。歌詞がね見えないぐらいうわーうわーなってました。ありがとうございます。走り立って僕は見てた練習の一部始終。近くを通り過ぎてくユニフォームが懐かしい。今の僕がこの場所からどんな言葉をかければ次の試合に勝てるかぼやいと考えた。歯がゆいのはわかるけど彼ら自身が探さなきゃ。ねえねえ、かもしかし見えなかった。つぶやいたマドンナ、そうだしがみつけよ青春、挫折し押してわかるさ。涙を流した後で立ち上がりがたまなぶよ。見返したいライバル、あと一歩の敗北。力に変えろ悔しさ、がむしゃらに突っ走ろう夢のために。2番初めて歌ったんだけど良い年をお迎えくださいね。イエイいつの日にか後輩も次の世代を見守るよ。もしかできないその一途さ、教えたくなるはず。あれはしがみついた青春、傷だらけの栄光。あんなに燃えた時代はもう二度とは来ないよ。振り返れば眩しい走り抜けたあの頃。大事なものは一つだ、全力でやりきろうぜ。明日のためにしがみついた青春
1曲目こっちを見てよベイビー、君は素敵なレディ、離れた場所からハッピーデイ、僕の天使だベイビー、話したいけどレディ、声なんてかけられない、誰か好きになると毎日が楽しい、もう叶わない願いも幸せのイントロ、胸のどこかで歌が聞こえる、ほら優しいメロディ、 Love you, love you, love you、 知らないうちに口ずさんでるこの胸のコーラス、チュルルチュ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 、チュルルチュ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 、ご機嫌なこのリズム、 Love you, love you, love you、 そっと唇動かしながら僕だけのシークレタイム目が合うだけでベイビーハッとするんだレイディー、息が止まりそうさハッピーデイ、なんて綺麗なベイビー、見とれちゃう、うん、間違えた動けなくなるよ、君は仲間たちと笑って喋ってる、ポーテを伸ばせば消える、この恋はシャボン玉、愛の愛の愛のたった一瞬の夢の出来事、そう儚いストーリー、愛の愛の愛の僕も知らない切ない気持ち、僕だけのロマンス、チュルルチュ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 、チュルルチュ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 、届かないこの叫び、愛の愛の愛の同じ時間にここで待ってる、僕たちのシークレットでもいいんだ、僕はこれで満足してる、だって今は君と同じ空気を吸ってる、こんな近くで、Love you, love you, love you。 おい、おい、おい愛の愛の愛の来年もよろしく、せーの、 1, 2, 3, 4。 Love you, love you, love you、 胸のどこかで歌が聞こえる、ほら優しいメロディ、 Love you, love you, love you、 知らないうちに口ずさんでるこの胸のコーラス、チュルルチュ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 、チュルルチュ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 、ご機嫌なこのリズム、 Love you, love you, love you、 そっと唇浮かしながら僕だけのシークレタイム2曲目は僕だけのシークレットタイムでした。へっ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 。3曲目、僕がもう少し大胆な、ねえ、透けて見えてるよ、そう、雨に濡れた T シャツ、スカイ、晴れた空見上げ、そのうち乾くでしょって言った、あの頃と同じ線路沿いの道、細かいこと気にしないタイプだね、僕がもう少し大胆なんだ、
勢いで愛せたね。傷つけること恐れて目をそらした。僕がもう少し泣いたならさよならは言わなかった。久しぶりの二人はお似合いなのにね。ねえ、戻れないのかな。そう、キスをしてた今度に Yes! スーツを着ている。自分がおじさんに思えるよ。角のスーパーは新築のアパート。思い出って微妙に変わるんだ。君がもう少し繊細なら優しさに気がついて一人ぼっちは寂しいと言えただろう。君がもう少し繊細なら踏切で待ってたはず。すれ違ったリグレット、今なら伝わる。リップ歯についてる。取れた？取れた。どこか大雑把だけどわかるんだ。そう、君は本当は気配りしてる。僕がもう少し抱いたなら勢いで愛せたね。傷つけること恐れて目をそらした。僕がもう少し抱いたならさよならは言わなかった。久しぶりの二人はお似合いなのにね。イエーイ。めっちゃみんななんかいろいろぶっ飛ばしてくれててすみません、ありがとうございます。年末にすんません。お名前言いたいけどどこまで言ったかが分かりません。ありがとうございます。じゃあ4曲目、まだ時間大丈夫だね。次の曲は何にしようかな。じゃあこれで。キャンセルされた約束の時間、街で偶然に見かけたの。あなたと彼女腕を組みながらとても楽しそうに笑ってた。なぜか怒りさえ湧いてこなかった。力が抜けただけだった。
心転がってゆく私と彼女どっちを先に心隠して嘘をついたの胸に溢れ出す未来の涙2番しようやったことない「きっとあなたは気づいてないでしょう」「腕を回してる青いシャツ」「去年私がプレゼントしたこと」「細いジーンズと似合ってる」「もっと傷ついて痛み」感じたらこの場所から立ち去れたけど信号待ちながら二人見送ったよしょうがないねねえ嘘の天秤どっちが重い付き合っている一年の日々何も知らない彼女の前でどんな顔して嘘をついたの戸惑ってるだけ涙も5周年ライブで試合やりましたね。ねえ嘘の天秤どっちが辛い新しい彼女傷つけないで私のことは離さないでいい嘘もいつしか事故になるわ全て忘れてよ私のの天秤でした。イエーイ。かわいい感じの曲からのこれはどうですか？びっくりした？じゃあシオンの好きな歌を歌います。知ってるかわかんないけど初めて聞いた人もいるかもしれないけど AKB さんの愛の存在聞いてください。この世界は幸せなことばかりじゃなかった時に悲しい出来事があるだけど近くにいる仲間と支え合いながらいつも立ち上がってきたよね頑張れまるで日差しのようにみんなの声が照らしてくれた僕らは何を信じるこれからの道の向こうに
涙は何を教える、変わらない愛の存在。何時に寝るの、わかんない。風の音に怯えた日々もいつしか乗り越え、君は素敵な笑顔を見せる。やっと雨も止んで雲一つない青空、大好きな歌を歌おう。負けない誰かそっとつぶやく、そして心は一つになった。僕らは何を信じる、目を閉じて考えてみた。不安は何を求める、揺るぎない強い決心。夢を諦めたくない、輝いている未来、10年後の僕らへと叫ぶ。この歌めっちゃ好きなんですよ。来年も負けじに、負けじとみんなで頑張りましょう。僕らは何を信じる、これからの道の向こうに。涙は何を教える、変わらない愛の存在。劇場公演入りたい、チオも入りたい。初めて知ったけどめっちゃいい歌でしょー。チオしか勝たん。まあ来年も優勝ですけどね。じゃあ次は、次もチオの好きな歌歌っていい？好きな歌歌うよ。ちょっと待ってくださいね。今一生懸命下に下がってるから。あと20分ぐらいで2020年終わります。夕暮れのスピードが昨日より速くなる、帰る前に君に話しておきたい。悩んでる眼差しに気づいてた僕だから、胸の奥の影を照らしたかった。もしも好きな人できたなら、はっきりと言っていいよ。今ゼロ三太陽、どこかで日が昇ればきっとどこかで同じ頃に日が沈むよ。ゼロ三太陽、君のハートはひとつさ、誰かの愛が輝けば消えてもいい。僕は Yay! ミラーボールとかいろいろ、なんか皆さんすんません、本当にありがとうございます。モノクロの街並みが少しずつ
黙り込む冗談僕君に聞いてもいいかな。愛しさと順番に迷ってる表情は思いやりに溢れ切なく見える。たとえさよならを選んでも僕たちに悔いはないよ。今ゼロ三二人何かを手に入れればその分何かが手のひらからこぼれてゆくよ。ゼロ三二人死んでるべき絆はどっち。片方の愛傾けば行くしかない未来。わあ、ありがとうございます。いっぱい困ったさんレベルですごい。思い出は美しくて誰が悪いわけじゃないよ。君は笑顔で幸せになれ。ゼロ三ゼロ三太陽どこかで日が昇ればきっとどこかで同じ頃に日が沈むよ。ゼロ三太陽君のハートはひとつさ誰かの愛が輝けば消えてもいい。僕は めっちゃコールしてくれてる。みんなやったやった。みんな今年の2020年コール納めちゃんとしないとダメですよダメですよ。ちゃんとしてくださいねあ何曲目かわかんないけど、おいでおいで寂しい人よ落ち込んでたってしょうが。なんで止まったんだ。みんな止まったぞなんで色あるさ一緒に歌って盛り上がろう。イエーイいやなことは腹の底から風船の中に吐き出そう。いっぱいいっぱい膨らんできたら針でついてパンと割っちゃおう。へこんでるのは君だけじゃない。誰もが取る試練の道。さあ今夜は羽目外そうぜ。うっほうほうほう雄たけびあげて。僕たちも誰も止められない。うっほうほうほう拳あげて。イエイエイエイ暗い空気吹き飛ばそう。イエイエイエイ。誰かと誰か喧嘩していたら間に入って握手させよう。どんなどんな恨がらっても糸をほぐして元に戻そう。
大変なのは君だけじゃない、生きてりゃ角も立つだろう。さあ頭を空っぽにしちゃおうぜ。うんほうほうほう、大げさげ間違えた、僕たちは前へ進んでゆく。うんほうほうほう、足踏み鳴らし、イエイエイエイ、小さなこと気にするなよ、イエイエイエイ。このエネルギーを力に変えて、うんほうほう、火を玉みたいに、ほうほうほう、一つになれ。もう誰も止められない、うんほんほんほん、拳上げて、イエイエイエイ、暗い空気吹き飛ばそう、イエイエイエイ。ほうほうほう、この一体感を、ほうほうほう、みこしにして、うんほうほうほう、リミキのように、ほうほうほう、練り歩こう。懐かしいね。選抜入ってくれ。じゃあ押してくれ。続いての曲、あと15分切りましたよ。早いね。みんなやり残したことないですか？まさかこんな日が来るなんて思わなかった。憧れてた先輩から不意に声をかけられた。私の名前知ってたことびっくりしちゃう。バスケットのインターハイ応援に来たと、周りの友達が怪しててるよ。ヒューヒュー、私はあなたの彼女になれますか？涼しい質問ですが聞かせてほしい。これからあなたの彼女になれますか？夢見がちな性格なので教えてほしい。ダメならダメと心の準備させてください。リセット声入りたい？シオも入りたい。だってライバルが多いから信じられない。ワンオブゼム、ただの遊びだったら悲しいね。試合の日には他の誰か呼んでないかな。あの噂のチアリリーダー、ちょっと気になっちゃう。困ってるその顔もかっこよすぎるわ。 You You、あなたにお弁当を作っていいですか？早起きして作っていいか答えてほしい。私がお弁当を作っていいですか？
くっていいですか。調子に乗る大型なので叱ってほしい。嫌なら嫌とはっきり首を振ってください。チャンスに攻めないと悔いが残るから、ヒューヒュー。私はあなたの彼女になれますか。ずうずうしい質問ですが聞かせてほしい。これからあなたの彼女になれますか。夢見がちな性格なので教えてほしい。ダメならダメと心の準備させてください。おめでとう。なんだっけ、ほら、はいはい、ジョヤの鐘聞こえてきた。まあと10分だよ。じゃあ最後2曲ぐらいかな、歌うよ。幸せだったらこの時間が続くように、ずっとずっとずっと祈っているよ。風に吹かれても僕がその花を守る。全く歌詞が見えないよ。愛とは変。ちょっと待って、バグりすぎてるよバグりすぎてるよ。ちょっとちょっと、なんか変なんだけど、ちょっと待って。あ、なんか音が好きだから、僕はいつもここにいるよ。人混みに紛れて気づかなくてもいい。君のことが好きだから、君と会えたそのことだけで温かい気持ちでいっぱいになる。ネズミさん知ってたね、すごい。君が悩んでる時はただ黙って聞きながら、雨をよける傘を傾けよう。落ちるその涙、見えない指で拭って、恋とは静かに広がってく波紋。その中心は君なんだ。悲しみなんて負けずに夢の空を見上げて、君のことを思うたび巡り会えたその偶然。人生で異界の奇跡を信じてる。君のことを思うたび僕は神に感謝してるよ。振り向いてくれるの
少お待ちください。あ、ちゃんくぼさんです。ありがとうございます。君のことが好きだから僕はいつもここにいるよ。人呼びに紛れて気づかなくてもいい。君のことが好きだから、君と会えたそのことだけで温かい気持ちでいっぱいになる。永遠の先。一回これ総選挙の時に選挙権だけでやった時に曲振りやらせてもらったよ。みたいなことなんか新潟で叫んだ記憶ある。では日付変わる前、多分最後の曲となります。今年も1年本当にありがとうございました。いろんな世の中大変なことだらけですけども、ずっとずっと元気にお互い頑張ろう。よっしゃ行くぞー。何がきっかけだけ覚えてない。僕たちが喧嘩したわけ、二人意地張りで謝らずに口きかなかった。春に別れて夏が過ぎ、もう秋が限界だね。耐えられず電話をして、僕の前に君がいる。ずっとずっとそばにいたい。君のいない世界は無意味。ずっとずっとそばにいたいよ。僕はやっと気づいたんだ、愛に。僕のこの人生編集しよう。会えなかったこの7ヶ月、君も同じ気持ちで待ってたなら、もう足りなかった。春に悔やんで夏に泣き、そう秋に決心したんだ。もしこれでダメだったら、もう恋なんてしないこと。きっときっと君だけなんだ。僕が愛せる女性は一人。きっときっと君だけなんだ。僕の未来必要な人だから。今年も一年ありがとうよでした。イエーイ。ずっとずっとそばにいたいよ。君のいない世界は無意味。ずっとははは、止まった？ああ、うるさい、うるさい、うるさい。それにいた、イヤホン壊れた？僕はやっと気づいたんだ、愛に。急にイヤホン爆音になった、どうして。わあ、59分だよ、みんな。もう終わる？2022
皆さん、今年もありがとうです。何回も言いますけども、来年もよろしくね。最年長なるけど優しくしてね。まだ、ま、もう明けおめ、まだでしょ。10 9 8 7 6 5 4 3 2 1、明けおめ、バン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 、バフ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 、今年もよろしくね。明けおめ、イエイエイ。なんか牛いっぱい来た。灼熱の砂浜、寝そべった水着ショー、海のその青さ、空まで染みる。散らばったジュエルがキラキラと輝いて、目移りするなら盗んじゃえ。そばにいすぎて慣れてしまった、大事なものがここにあるよ。きっと思い出せ、渚で一番可愛いが、あなたはどの子を指さすの。凪一はっきりしようじゃないか。夏の恋は誰と誰とする。あけおめ、2021年の恋は誰としますか。半端ない太陽を照りつける光と影、どこが熱いかとか見当つかない。どれくらい思えば愛しさを形にして、あなたまでちゃんと伝わるの。友達じゃなく恋人じゃない、自由な距離さ、いつの日にかきっとわかるんだ。凪沙で一番可愛いが、当然私は自信ある。凪一白黒つけようじゃないか。夢の中でキスをキスをしよう。シオンって言ってくれてる。やったぜ。なぎさで一番可愛いが、あなたはどの子を指さすの。なぎいちはっきりしようじゃないか。答えなさい、誰と誰と。夏の恋は結局私でしょう。みんな明けおめ。では、まもなくこの配信は終わりたいと思いますが、最後は
この曲で行きたいと思います。え？ん？タワー？タワーまたいただいた？マジ？どれや？見つけられないよ。誰かわかる人教えて。見つけられないぞ。見つけれた人。シオンのちょっと反応遅いんかな。ネットマンさん、ありがとうございます。すみません。じゃあ本当に本当に最後の曲となります。2021年も一緒にいっぱいいっぱいいましょう。イエーイ。何かをやれば叩かれる、反論すれば大炎上、怪しい取られて拡散中、特にこの世は住みにくい。うはははうははは、うししし、うししし、フェイクなニュースを真に受けて、犯人探しか魔女狩りか、噂が本当でも偽りでも、このサイドをでもいいじゃねえか。大切なことは目立たない心がけ、目の前の問題知らない見てない存在、決して責任転嫁、何か絶対つなきゃハッピーハッ笑え、わたわたわた笑ったピーポー、どこは誰か名前隠して騒げ、わたわたわた笑ったピーポー、人の村に紛れ石を投げろ。イェイ！おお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 、対岸の火事なんか他人ごと、安全地帯から見物中、正義とかモラルとか良心とか、そんなもんどこかに捨ててしまえ。面倒な勇気勘違いの偽善者、何頼まれたってできないやない感情捨て、リスク回避何もしなけりゃ OK。 これ K じゃない。逃げろ逃げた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 ピーポー、愛も夢も友も何もいらねえ、逃げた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 ピーポー、なんで生きてんのか教えてくれ。イェイ！ワンオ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 ン、ワンオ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 ン、ワンオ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 ン。みんな、土佐林職人は今年も健在ですね。いいよ、いい感じよ。そこにいるのか、それともいないふりか、特命希望のあいつこいつ、見分けがつかない生存証明、大きな声出して叫べ、笑え、わたわたわた笑ったピーポー、どこの誰か名前隠して騒げ、笑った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 ピーポー、人の胸に紛れ石を投げろ。逃げろ逃げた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 ピーポー、愛も夢も友も何もいらねえ、逃げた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 ピーポー、なんで生きてんのか教えてくれ。わああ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 あ
2020から2021のホリシオン単独コンサートカウントダウンライブ、カウントダウンライブにお越しくださった皆様ありがとうございました。イエーイ。というわけで今日皆さんいっぱい盛り上げてくれてありがとうございます。その中でも上位13名の方を、お呼びさせていただきたいと思います。1位から呼ばせていただきます。レッドマンさん、チャンクボさん、ガクパンチさん、塩マヨさん、高崎さん、アーナ2787さん、カンナンさん、みゆきちゃん、ヤオエヌジョタクヤさん、背番号6さん、トモタンさん、シーパパさん、クマさんです。ありがとうございます。ちょっと今のね、中で読めなかった方、チャンスありよ。どでん。67位は天の恋や羽のハス花のなんか長いのお名前のあなた、おめでとう。はい、というわけで今年もよろしくお願いします。数12時間後とプラス何時間後ぐらいには劇場公演もありますので、ぜひ皆さんしっかりご覧いただいてよろしくお願いします。麻雀もシオンもできる限りやりたいと思ってるので、よかったらやってください。一緒に頑張りましょう。では今年もよろしく。バイバーイ。